どうもポーツです。さあ、白猫3周年記念が来たんでね、もう早速10キャラ選びました。基本的に段が弱いんでね、武道家3人とウォルター、ここら辺が出てほしい。で、あとは持ってない強キャラな方選んでます。エスメラルダか夏霞、シャレお願いします。はい。ローレイブン、ありがとうございます。